はいどうも、タクタクです。いや、便利な世の中になりましたね。今日は、イザナギゼロをやっていきたいと思います。録画です。というのも、ちょっと、いつもね、10時とか12時ぐらいの間で、私の生活リズム上起きるんですけども、なんか多分無理だなと思ってたんですよ。イザナギゼロが。でも、寝ぼけまなこでやってたやつが、無事クリアできたという報告動画ですね。はい。これは iPhone のね、画面収録機能で撮ってます。はい。結構ここの、あれだよね、初手。最初は縦で、左上の鬼から倒すって人もいますけど、僕は全部こう横で倒していく派の人間というか、それが正しいかどうかわかんないですけど、これでいつも止まってます。無事一層目はね、俺の朝の出来事の話をしていて終わりましたけど、はい。どうなんですかね、そんなでも自信のないクエなんで、まあ、基本的にひよこにならないようになってもね、偶数回魔法陣を踏んで、なんとか戻しつつ戦っていくというような、そういうクエスト。まあ、あとは、あれですね、鬼も魔導士も全部爆破するっていうね、なかなかヘビーなクエストではあるかと思うんですけども、まあそれさえなんか気にしていればいいのかなと。でもそれを気にしながら戦うのがしんどいよね、うん、かつこのダメージ量でしょ。で回復もしっかりしないと、ヒーリングオールしか回復できませんからね。でメンバーが大黒剣、つくよみ、グネビアの神か、そしてフレンドにキスキルリラの重心だと。これね、どのキャラが欠けてても今回勝てませんでしたね。もうそれぐらいちょっとシビアな、そういう戦いでしたね。どうなんだろう、無課金攻略はできんのかな。はい。ちょうどこう、ひよこから戻したいんだよ、常にね。グネビアはこれね、ひよこに戻して撃とうかなって考えてたんですよね。でもね、もうわかんねえから、とりあえず回復を交えつつ倒そうと。これね、結構、計算するのむずいよね。ここにこう反射して、魔法陣を経由してとかね。これしんどい。もう全員アンチ魔法陣でワープ付きのね、モンスターがいればいいんですけど、途中イザナミゼロがね、感染切り出してる。じゃあ、それのダメージが痛いんで、同キャラは1体の方がいいかな。まあ、そこさえ突破しちゃえばっていうところではありますけど。出ないもんね、他のところでね、感染切り。あ、出るんだっけ、感染切り出るんだったっけ。あんまりこう、感染切りのダメージが痛いっていう記憶はなかったりするんだけど。食らってたのかな。ちょっと教えてください、コメントで。で、まあ、グネビアの弱点のね、弱点衝撃が強すぎるよね。だグネビアをだからこれあれダメージ源広大にして戦っていくと、この編成だとね、勝ちやすい。キスキルリラはほんと回復専用と言ってもいいぐらい、あんま火力出ないからね、実はね。出し方あるのかもしれないけど、ちょっとわかんない。プラズマ、プラズマって最初強いなって思ったけど、年々弱体化される。あ、強えじゃん、プラズマ。言ってることがコロコロ変わる。プレイしてるとやっぱね、気づかないですよね。なんかあんま効かなかったな、みたいな。もっと100万ぐらい出るでしょ、みたいな。やかましいわって感じですよ、ね。ちゃんと把握しとけよって感じだよ。で、1戦目がイザナミゼロ。ここも、できるだけ、ひよこにならないように。かつ、魔導士に当てて、ヒーリングオールを発生させて回復しつつってことですよね。これもうね、あんまり、気にしなくなってる人も多いと思うんだけど。なんだろう。無課金編成でやっぱこう、クリアする美学みたいなね。そういうのはありますから、僕にはまだ。なんかこの、なんていうか、
大黒天とつくよみをやっぱ入れて攻略できるようになってるっていうのはやっぱでかいと思うんですよね。回復もしっかりしてる。でもブネビアがやっぱでもかけた時の枠でどうすればいいの。あ、感染やっぱ出てくるね、ここでね。感染切り5000、大体5000だったよ。5000ちょっと、うん、6000なのかな一回で、この SS ね、いや欲しいわ。キスキルリラ欲しいわ。なかったことになるもん、ダメージが。いや回復してるって言うんですよ、表彰してね。えだってさ、8ターンで打てるんですよ SS。 しかも回復っていうね、だいたい全回復するでしょ。でもたまカットイン入りますからたまに。あれずるずるいよねあれ。こう薄く入って、はい、ここのクエーではね、水属性なんだけど結構刺さるのよね。弱点あとか、おほら100万いくもん。まあまあトータルダメージだけどかなり効いてたでしょ。しびれるってのも強いよな。大得点もやっぱ合ってるんだよね。あ、これ机のやつでしびれてんのか。さっさと突破しちゃえばいいのにね。こうもね、失敗するんですよね。もうちょい下気味だったの。弱点をシャキシャキしたいって、わかるでしょ、伝わるでしょ。もうちょっと角度つければよかった。このダメージ量、そしてさっきまで8万ぐらいあったはずなのに。これで突破できるかと思いきやの、できない。いや、ここヒヤッとしたもんね。あ、終わったと思ったの一瞬。861しか残ってないもん。辛い。これ SS って回復して乗り切ろうかなと思ったけどやめましたね、さすがに。まあ、ここ乗り越えればもう回復ステージだからいいやと。まあ、回復ステージではないけど、ゲーム。まあ、ほぼでもここは回復専用と言っても過言ではないですよね。一旦で乗り切ればね。仮面なるしなーとかいろいろ考えちゃうわけですよ。画面、まあ、プラズマ引っ張れば倒せるでしょう。これ入れ番したから、魔法陣踏めなかったっていう。2回踏めば、いい角度でやったんだけど。あ、勝手に入った!忘れてた!まあ、ほぼでも全開だったからね。まあ、あってもなくてもよかったかなっていう感じではありますけど、そういうこと言うなって。おい、これでかい。鬼を一旦で倒せたのはでかい。あそこ真ん中にいるとね、上に上がりにくくてしょうがないんだよね。これでよかった。で、これで、上の方で、フネビアを回復して、ダメージにしたい。ここのいいとこは、あの中心ぐらいにいると、ね、一定の角度つければ、2回ちょうど踏めるっていう、ね、魔法になる。キスキリラーはそんなもん気にしなくていい。で、こいつは、まあ、たまたま弱点じゃないけど、たまたまっていうか、まあ、弱点の方を向いてる方の確率の方が低いけど、結構弱点狙えますからね。グネビアのシリーズでね。届くんだ、これ。ほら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 。いた !80 万ですからね。だいたいコンスタントに60万、70万ぐらいは、出してるね。1回で言うとでね。ほらほらほら。やばくない?このなんか、なんだろう。全員強いよ、友情が基本。いや、大黒とグネビアは特に強いよね。キスキルリラも引っ張れば強いけど、なかなかここでは、引っ張りスキルが、プラズマはね、必要だよ。でもグネビアの初手の位置も良かったよね。まず鬼を2体ね、倒さなきゃっていう。ここ鬼倒しに行くんだっけ。あ、これ何を思ったか鬼倒しに行かないんだ。これ冷静に言ったらわかるけど、なんでこの人今斜めに行ってな、鬼倒さな、まあ、入れないと思ったのかな。多分俺は、なんかちょっと微妙だったね、確かにね。鬼倒さんといけないからね、ここは。まあ、ちょっともしかしたら、グネビアがいるからちょっと安心っていうのもありますよね。これ SS、撃とうと思ったけど、どう考えても火力出ないと思ったからやめたんだよ。鬼を倒そうと思ったけど、やっぱヒヨコじゃ倒しきれんと。という感じで。
結構ダメージ量が多かな、これ。あ、これしかも弱点来たから SS でいいやんと。これ何も入ったんだっけな。いや、強い。ここの聞き込みの SS は強い。140万だもん、弱点ランダで。ここ確かね、ヒットポイントが400ちょっとなんですよね。だからもう4割削る。で、これ外出て、ちょっとこれで安心です。鬼とね、ガキちゃんか。ガキちゃんとイザナミにさえ当たれば、ここは乗り切る。いや、これでもいい位置だったね、グネビアが。白バッカーつきますから。で、ここちょっと焦らずね、俺は冷静だったね。まず雑魚処理だと。で、もっと言えば、これね、ほんとはそこに簡単で、魔導士から倒す予定だった。うん。倒せなかった。これ次の次か。爆が来ますから、この横間でね。このクエストの大変なところは、イザナギばっかり見ててもしょうがない。白爆発が本当に怖い。ただまあ、削るのみ。もう雑魚処理さえできちゃえば、あとは、ヒットポイントが高い状態でね。できれば魔導士残しつつ戦うのが多分主流なのかなと思うんですけど。こんだけ削ればね、もう、いけるでしょ。しょぼい。40万。しょぼい。SS ですね、まあ一応。回復の処方ピチピチさえ根性イザナミに一目会いたいよ。はい、無事イザナギゼロクリアしました。イザナギゼロってどこ連れてくるんだろうな。でもイザナギよりはなんか重力バリアになったんだっけ。イザナギよりは使用頻度がなんか高くなったイメージはありますけど、どっちだろうな。まあ、どっちもどっちだったんだよな。ぜひね、イザナギをこれでゲットしましたので、イザナギおすすめクエがありましたら、教えて、いや、ヨミとかの、ヨミどうなんですか？ヨミはあれだもんね。レザバリー出たっけ確か。出なかったっけ、まあ、ヨミとかいいのかもしれないですね。はい、といったところで、ご視聴いただきありがとうございました。ぜひおすすめのクエストがあったら、教えてください。それではまたこれからもね、毎日持っていきたいと思いますので、よろしくお願いします。ではまた、バイバイ。ご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録がまだの人はぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。他の動画を見たい人は画面の下にあるおすすめ動画か続きの動画をチェックしよう。もっと見たいって人はチャンネルにおすすめ動画がたくさんあるから遊びに来てね。それでは違う動画でお会いしましょう。バイバイ。